カトリアの猫の育て方見せたいです。私はこのカトリアはだいたい4ヶ月前買いました。花なくなったらあとちょっとしたおかしいなみたい、黒っぽい。そしたら植え替えると思ったけど、出した時に猫全部でなくなったですよ。腐ったですよ。なくなった、全然茶色いところですね。これは新しいの根っこと芽出ましたですよ。4ヶ月3ヶ月半かな、前からですよ。こちら一つカトリアだったけど、こちら薬つけた、腐ったみたいだから切りました。こちらも新しいの根っこ出ましたですよ。私はだいたい3ヶ月ぐらい根っこ植えました。とても簡単と思いますけど、すごく良くなりました。あとそろそろ1ヶ月ぐらいかな、植えると思います私の猫の育て方ですよ。こちらは今は鉢中に、炭焼き鉢中に置いときます。そしたら2日1回朝方水の中に入れます。水の中入れたら2、3時間だけですよ。このままですね。何もしないです。これは新しいの芽出た時に緑葉っぱだんだんなくなって、これ栄養剤取りました。全部で茶色になって、もうすごくカチカチですね。だから猫植え方とてもこちらのこと、こちらのごめんなさいじゃないですよ。カトリアのこと難しくないですよ。2、3時間水置いといた。2日3日1回だけです。そしたらこのまま出します。中何も入れないですよ。栄養剤何も入れないですよ。普通の水、あったかいだけですよ。そしたらまた炭焼き鉢の中に入れます。この状態3ヶ月しましたですよ。もしお客さん困ることあれば、とても簡単のおすすめありますよ。時間だけちょっとかかります。もちろん3ヶ月ぐらいこれだけなりますよ。